韓国のピョンチャンフム国土交通省長官が3日、日韓海底トンネルと関連し、過去に国土交通部で検討した当時、経済性がなかったと明らかにした。ピョン長官は3日、国会で開かれた第384回臨時会第1回国土交通委員会案件審査で、キム・フェジェともに民主党議員から過去の日韓海底トンネル事業に対する検討結果について聞かれ、このように答えた。キム議員は2011年1月に、国土部が検討した結果、経済性がないと発表し事実上廃棄されたと述べた。続いて当時、具体的な結果は明らかにできないとしたが、どの程度だったのか明らかにすることはできるのかと尋ねた。ピョン長官はこれに対しかなり低いもので、0.5 に満たないと聞いているとし事業のために1を超えなければならない。半分も満たないということで、経済面では妥当性がないと明らかにした。今後の検討計画などについては、2010年以降、別途の検討はなかったと答えた。ピョン長官は経済的側面で再び検討しなければならない。その他にも、国土戦略、外交、軍事側面、さらに国民情緒まで総合的に検討しなければならないとし、韓国としては検討していないと述べた。キム議員は、これに2013、2014年の釜山選挙で争点となった。それ以来、大きな問題はなかったが、不意に出てきたとし、一重引用符日韓海底トンネル一重引用符を公約した国民の力に向けてこう述べた。さらに桑徳島新空港が推進中である状況で、清掃になり得る海底トンネルを言及することが、新空港に役立つかどうかは疑問とし、海底トンネルができれば、釜山には何の絵にもならないという指摘が出ていると述べた。